じゃあそれではせいさん、今日はお疲れお様疲でしれでした。た。今日は神宮前のボノボより、せいさんに来ていただきました。ありあがとうりござがいとうましございました。た。汗かきました。汗かきました。はい。今日はポカトロニック TV 初出はい。演はですい。けれども、今日は感想いかがでしたでしょうか？ブースも気持ちいいので、はい。すごいリラックスしてできたような気がする。おお、ありがとうございます。はい。他にもいっぱいかけたいのがあったんですけど、はい。まあ、それは次回ということで。そうですね。はい。それやってたらね、もう生産も何時間でもできますよね。僕は本当に何も決めないんですよ、セット。はい。なんか、一曲かけて、まあ、皆さんもそうかもしれないけど、その曲が鳴ってる間に、なんか、次の曲を決めるっていうスタイルだから、結構、なんか、どっちか全然わからないっていう感じなんです。それがまあ、うまくいくときと、ぼちぼちです、今日は。ぼちぼち。もうつながない DJ で今日は参加してましたもんね。てか、つなげないんですね。そんなことはない生産なんですけれども。いやいや、まあ、つないでるんですけど、いわゆる皆さんのつなぎとは違うという。いや、でも内容的にはすごい楽しかった。いや、そう、酒場の主人をやってるんで、はい、楽しく酒が出るような DJ、いつの間にかなってしまったんじゃないああ、そうだと思います。もうネットとテレビの向こうではもうプシュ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 やってると思いますんで、我々もやりましょうやりましょう。いいのね。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。神宮前ボノボもですね、まあ言っていいのか、まあ言っていいんですけど、言ってください言ってください。しばらく前から通常営業、もしオールナイトまでやってて酒も出してます。この間3時から夕方3時からパーティーやったんですけど、うん、ちょっと騒音の苦情で今朝の方が来ちゃって、あ、すいません、酒ますって言って、とりあえず瀬君今日何時までやるのって聞かれて、8時までですって言って、朝の8時までやりましたんで、イエイイエイ、ちゃんと約束は守った。20時とは言ってない、8時と言いました。すいません、よろしく、みんな遊びくださいね、よろしくね。そんな神宮前ボノボノせいさんでした。今日はありがとうございました。どうも、イエーイ。